フレンのおかげでマンタイクが解放されて本当によかったね。親玉を取り逃がしてしまったのが少し気がかりではあるけどね。それもすぐにフレンが捕まえてくれるよね、ユリ。ああ、そうだな。どうかしたのかしら？浮かない顔をして。なんかエステルも元気ないわね。そんなことないですよ。マンタイクが解放されてよかったです。そうならいいけど。